デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まずは、必要な工具を準備しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、さらには静電気防止リストバンドです。これらを用意したら、作業を開始します。N/N1、ノートパソコンをシャットダウンし、バッテリーを取り外します。N2、裏面のネジをすべて外します。プラスドライバーを使って、すべてのネジを取り外しましょう。この時、ネジの位置を記録しておくと後で便利です。N/N3、裏蓋を慎重に外します。ピンセットを使用して、クリンチングポイントを優しく持ち上げてください。N/N4、内部のディスプレイケーブルにアクセスするために、さらにいくつかのネジを外します。N/N5。これで、古い画面を取り外す準備が整いました。古い画面を慎重に引き抜き、ディスプレイケーブルを外します。N/N6。新しい画面を取り付けます。新しいディスプレイケーブルを接続し、画面を所定の位置にしっかりと固定します。N/N。ここで注意が必要なのは、画面を取り付ける際に、接触不良を防ぐために清掃を行うことです。内部のホコリを優しく取り除きましょう。N/N7。すべてのネジを元の位置に戻します。N/N8。裏蓋を再度取り付けて、すべてのネジを締めます。N/N9。バッテリーを取り付けて、ノートパソコンを起動します。新しい画面が正常に動作するか確認しましょう。N/N。もしこの作業が難しいと感じた場合は、私たちの義務のない専門診断サービスを利用することをお勧めします。また、ご自宅での集荷と配達サービスも提供しているので、安心してお任せください。N/N 修理前の見積もり提供も行っていますので、ご安心ください。電話不要、移動不要で、手軽にサービスを利用できます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。